ほうれんげきょうなむみょ、ほうれんげきょう。ご一同にお参詣ありがとうございます。本日は大使をお持ちの方は22ページをご覧をいただきたいと思います。家族全員がご信者になろうというテーマでご教科を拝見いたします。ご教科に一同に人皆苦笑をするならば、シャバはそのまま浄土なりけり。一同に人皆苦笑をするならば、シャバはそのまま浄土なりけり。街道上にお示しのご教科でございます。大使拝見させていただきますと、上行諸伝のお題目のご本尊に向かって上行諸伝のお題目を唱えるならば、そこに上行諸伝のお題目の世界寂光浄土が現れるのです。このシャバ世界に従しながら上行諸伝のお題目を唱え広めて、世の中を明るく照らす灯火となる使命が仏流信者にはあります。法度相続をしてその灯火を絶やすことなく家族全員に伝え続けることが大事大切とお示しのご教科ですと。一同に人皆苦笑するならば、シャバはそのまま浄土なりけり。かように仰せでございます。お祖師様のご信心は今ここを良くしない限り、良くしていかない限り、本当の幸せというのはありえないと。たとえ地獄のような苦しみにしか見えなくても、それでもここにしか、このシャバ世界にしか、喜び、嬉しさ、ありがたさに満ち溢れた幸せがないんだと、そのように教えてくださるのがお祖師様の信心でございます。ではどうすればこのシャバがそれこそ浄土のような幸せに満ち溢れたところに見えるようになるのか、そのことを現実の暮らしの中で言うんでしたら、要はこういうことですわ。今を楽しむ心を育てるということです。今を楽しむ心を育てる。仕事をしている今、学校で授業を受けている今、家でご飯食べている今などといったように、今ここにこそ楽しみがある、そう思って探し出し見つけていくということが、いわば地獄のような苦しみを浄土のような楽しみに変える方法ではあるわけなんです。今を楽しむ心を育てるということが。ただ凡夫の私たちは煩悩が盛んですから、煩悩心がですから、どうしてもこの目の前の苦しみにばっかりに目がいってしまって、まあ、そんな悟りめいたものの見方をするということがなかなかできないところがあるわけです。苦しいのは苦しいと、辛いのは辛いと、どこにその喜び楽しみがあるんだと、なかなか凡夫というのは見つけられないんです。そこでお祖師様はお題目を唱えなさい、その信心修行を私たちに進めてくださったわけなんです。一生懸命お題目を唱えれば必ずご利益をいただいて、まあ、今日のご教科で言えばシャバはそのまま浄土なりけり、ご利益いただいてこのシャバが浄土の世界に見えてくる、すると、はあ、ありがたいな、そういうふうに今を楽しむ心へとだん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 変わっていくことができるわけです。ご利益をいただけば、ね、これもありがたい、ありもありがたい、
これも嬉しい。今を楽しむ心というものがだんだん育っていくことができるわけです。しかも今日のご教科では、一同に人皆苦笑をするならばですから、ね、人皆苦笑をするならば、自分だけじゃない。みんながみんなお題目を唱えれば、皆さんのお家がご利益をいただいて、今を楽しむ人たちで満ち溢れることになって行くわけでございます。ですからどうぞお互い、自分自身はもちろんのこと、家庭内においても、また周りのご家庭も、それぞれ良くなるためにも、懈怠なく苦笑行に励み、お釈仏行に努めることが大事大切になるわけでございます。オーストラリアに、東京の八王子の清流寺っていうお寺の別院がオーストラリアに あるんですけれども、そこで現地在住の日本人のご信者さんが、もうオーストラリアにもある程度ご信者さんたちがもう組としてできているそうですけれども、日本人のご信者さんが外国人のご主人と夫婦関係で悩んでいた友人がおられて、でその友人にご信心を勧めて入信お経家となって、その友人のお宅にご本尊をお祭りさせていただくようになったんです。でそれから毎日経家親子で一緒にお題目をお唱えするようになった頃、家庭内に変化が訪れるようになったそうなんですって。と言いますのも、それまで友人である奥さんを外国人の旦那さんはなんか隠したみたいな形に見てて、なんかいつも核政府のような感じで扱っていたそうなんですって。でもそのご主人が突然ゴミ出しを手伝ってくれたり、また食器とか洗い物を一緒に手伝ってくれたりとか、あるいは自分が間違っていたとか、ありがとうなとか、お前を幸せにするために結婚したことを忘れていた、などなど言ったように、今までそんな言葉一度も出なかった、思っても見なかった嬉しいことを言ってくれたになど、それまでは苦しみだらけのお家が、苦笑が上がることによって逆に喜びにあふれたお家になったそうでございます。まあ、これもご信心のおかげということで、ますます信心増進していかれたそうでございまして、今ではなんとご夫婦揃ってお功績にお参詣したり、一緒にお題目も上がっていらっしゃるそうでございます。こうしたようにお家の中に苦笑が上がれば、今ここが良くなっていき、今を楽しむようになれるわけですから、どうぞ少しでも一遍でも多くお題目が上がるよう、それぞれ心がけることが大事大切になるわけでございます。本日の回廊上人のご指南拝見いたしますと、信行は子孫へ伝えおくべき僧侶ご奉公の第一なり。信行は子孫へ伝えおくべき僧侶ご奉公の第一なり。法度相続の大事なことをお示しのご指南でございます。でもそれは我が家だけじゃない、それぞれのご家庭もみんながみんなお題目を唱えるようになれば、みんなそれぞれのお家も良くなっていくわけでございますから、そういう意味からもね、他の方のご信心おすすめをさせていただく釈仏行も大事であるということを、このご指南から学ばさせていただきたいと思います。ですからどうぞお互い、このシャバが喜び嬉しさありがたさに満ち溢れたものになるよ、つまり浄土の世界に移るように、組内班内家庭内、さらには集会者のご家庭に至るまで、皆が皆
苦笑の苦毒を積むようにお互いに進め励まし合うことが大事大切と、今日はそのように学ばさせていただきます。海老上人のご教化でございます。ご教化に一同に人皆苦笑をするならば、娑婆はそのまま浄土なりけり。本門八本諸賢上行諸伝本人下主の南無妙法蓮華経蘭明法蓮華経蘭明経蘭明法蓮華経蘭明法蓮華経蘭明。